麺がね優しい。はい、こんにちは、ポテリンコです。今日は鹿児島県姶良市カジキにある麺屋むすびさんにお邪魔しています。もうね、創作のおむすびがねたくさんあってすごい楽しみ。ラーメンの方もね美味しそう、白黒赤ってあって、今日はこの白のねラーメンの方を食べたいと思います。おにぎりもね5種類のおにぎりを食べていきたいと思います。楽しみです。はい、到着しました。明太子のねおむすび、大きい明太子、稲荷さんと黒米のツナマヨ、18穀米のしそ昆布、これがね卵たっぷりのチキンタルタルおむすびになります。ラーメンはね白豚骨、すごいねクリーミー、もうスープがすっごくクリーミーで美味しそう。もうね早く食べたい。いただきます。スープからもうなんかねすごい芸術なラーメン。美味しい、すごいねクリーミーやけどすごいすっきりした味がする。もうコラーゲンたっぷりって感じ。美味しい。チャーシューもねすごいね分厚い。ちょっとチャーシュー今日食べたい。一番最初に食べてみる。めちゃくちゃねとろっとろ。あ、チャーシューも美味しい。これはねチャーシューラーメンにすればよかったかもしれない。美味しい。きくらげもねいっぱい入ってます。はい、どうもありがとうございます。どうぞよろしくお願いします。ありがとうございました。気をつけて。気をつけて。麺がね、優しい。すごいね、もちもちした麺。あとね、おむすびはふわって握られとんけん手で食べよう。うん、おいしい。お米がね、すごいふわふわ。すごいね、ほろほろ。明太子がね、すごい美味しい。明太子もね、そんなピリピリがね強くないけん、ほんのりねピリッとしとってすごい食べやすくて美味しい。すじぎとねおにぎりを食べたらラーメンの方をね食べたくなる。次ね、鶏五目のお稲荷さんをね食べたいと思います。すごいね、かわいい。すごい美味しそう。お稲荷さんがね、ほんのり甘くてね、中のね、鶏五目がちょっと酸っぱめで、すごいね、甘酸っぱくってね、美味しい。
ラジもねたっぷり入っとるけんすっごいシャキシャキ。18穀米のしそ昆布を食べた。おむすびがほっかほか。このしそ昆布大好き。この雑穀のこうプチプチいうのがねすごい美味しい。失礼いたします。しそ昆布ね、美味しい。美味しいし、楽しい。ちょっと海苔を麺と一緒に白ご飯が食べたくなる。ね、すっごいもちもち。黒米のね、ツナマヨを食べたいと思います。美味しそう。フルマヨね、すっごいもちもちしとる。ちょっとスープで食べてみます。はい、どうもありがとうございます。はい、ありがとうございます。ありがとうございます。フルマヨのプチプチが美味しい。すごい美味しい。スープと食べるの最高。最後ね、卵。鹿児島ならではのね、大根のね、お漬物と一緒にね、食べたいと思います。最後にね、なったのが卵たっぷりのね、チキンタルタルおむすび。チキンタルタル。めちゃめちゃ嬉しい。一番なんかでかい。おむすびがすっごいね、わーって握ってくれとるけん。形を崩さんようにちょっと頑張って開きたい。卵たっぷりのチキンタルタルおむすび食べよう。すごい濃厚。チキン南蛮好きにはたまらんと思う。美味しかった。麦茶もね、嬉しい。麦茶大好き。福
ごちそうさまでした。本当にね美味しかった。白豚骨ラーメンもね本当にねクリーミーな豚骨で、クリーミーな豚骨なんやけどすごいね後味すっきりで、すごいねおむすび食べながらねスープ飲みながらね最高でした。でおむすびもねいろんなね創作のおむすびがあって、もうねどのおむすびもすごいね優しく握られとってすごい美味しかったです。デザートにね豆乳スムージーを頼みたいと思います。すいません、豆乳スムージーのバナナをもらっていいですか？はい、すいません。デザートまでねこうしっかり楽しめるラーメン屋さんで最高、本当美味しい。すごいねお店がおしゃれ。あー美味しかった。はい、最後にねデザート豆乳スムージーのねバナナを飲みたいと思います。あ美味しい。上にねきな粉が乗ってる。ごちそうさまでした。美味しかったです。楽しく見てもらえたらグッドボタンとご一緒にチャンネル登録の方よろしくお願いします。 Twitter、Instagram の方もやってます。ぜひぜひ覗いてみてください。以上ポテリンコでした。バイバイ。美味しかったよ。